特集ワールドアイズ、今朝はパキスタンからの話題です。男性優位の風潮が根強く残るパキスタンでは、女性が夫や恋人から腹いせに硫酸などをかけられるアシッドアタックと呼ばれる被害が後を絶ちません。新型コロナウイルスの感染が拡大する中、日々のストレスからこうした被害がさらに増えるのではとの懸念が高まっています。顔や体を傷つけられ、人前に出ることすらためらうようになってしまった女性たちの心をケアし、社会での自立を支援する取り組みを取材しました。パキスタン東部の都市ラホール。町の中心部に夫や恋人から暴力を受けた女性たちのシェルターがあります。ここでは地元の市民グループが精神科医などと連携して女性たちの心のケアに当たっています。26歳のこの女性は今年6月、新型コロナウイルスの影響で自宅で仕事をしていたところ、夫と口論となり硫酸を顔にかけられ火傷を負いました。硫酸などを使ったアシッドアタック。被害を受けた女性は深い傷を負うだけではありません。顔を傷つけられたことで人と会うことを避けるようになり、社会復帰が困難に陥る人が少なくありません。女性たちをこうした立場に追い込むアシッドアタックは今年に入ってから増えているといいます。コロナウイルスの時に घरेलू तो शदूत के बाकी आदमी गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहे हैं। तो जाप करती पाकिस्तान का एक सीरियस मसला रहा है। 被害が深刻化する中、女性たちを支援する動きが始まっています。ラホール市内の中心部にある美容サロンです。サロンでは被害者の女性たちを美容師として訓練し、社会での自立を支援しています。スマイルアゲインプロジェクトと呼ばれ、これまでに700人以上の女性たちが支援を受けて社会に巣立ってきました。ジョー・アフソースタはイエタケエシボシバチアンジェンキュープテザブダラジャタエンダイトゥスタタイムwhen my whole life changed. ek jazba tha ke nahi mujhe in bachiyon ki madad karni hai. 参加者の一人、マーガレット・ヒーラさんです。14歳の時に両親の勧めで結婚したヒーラさん。しかし夫は酒によってたびたび暴力を振るうようになり、5年前に些細な口論からガソリンをまかれ、顔には硫酸をかけられました。そのショックで外出ができなくなったといいます。ヒーラさんは夫と離婚し、7歳の息子と父親の3人暮らしです。父親は日雇いの仕事で収入が安定しない上、喘息を抱え病気がちな息子の治療費の捻出もままならない状況です。このためヒーラさんは一日も早く美容師になって家族の生活を支える必要があったといいます。毎朝美容室に通うヒーラさん。先輩スタッフから髪の手入れやメイクアップの仕方など一から学びました。
さらに社会復帰をする上で大きな支えとなったのが客との交流です。客の多くは女性なので、同性同士互いに心配事を打ち明けたり相談事をしたりして、人との信頼関係を築けるようになりました。自立への道を一歩ずつ進むヒーラさん。今では自らの体験をもとに講演活動を行い、被害者の社会復帰を促しています。मैं ये कहूंगी कि इस एक्सीडेंट से, इस हादसे से अपने आप को घर में बंद ना करें, बल्कि बाहर निकलें। अगर आप खुद अब हिम्मत करेंगी तो आप लोगों की जो जिंदगी है वो आगे की तरफ आएगी। 取材に当たったイスラマバード支局の山加支局長に聞きました。山加さん、皆さんが前向きになっている様子は伝わってきましたが、あんなにひどい目に遭う女性が何人もいるなんて本当に許せないと思いました。なぜこのような卑劣な犯罪が続いているんでしょうか。アシッドアタックが後を絶たない背景には、硫酸などが簡単に手に入ることも関係しています。パキスタンでは硫酸や塩酸が農薬やトイレの清掃など日常的に使われることが多く、日本円で1リットル100円ほどで手に入ります。販売は政府からの許可が必要になりますが、実際許可を受けずに違法に販売している業者も少なくないと言われ、厳格な販売規制が求められています。リポートでは被害女性の社会復帰を後押しする取り組みが紹介されていましたが、こうした動きは広がっているのでしょうか。まだ都市部など一部の地域でしか社会復帰は進んでいないのが現状なんです。パキスタンでは女性が社会に出ることを良しとしない風潮が地方の農村地域を中心にまだ根強く残っており、特に犯罪の被害に遭った女性が社会で仕事を持ち自立していくということは非常に難しいと取材した NGO 関係者は指摘していました。また新型コロナウイルスの感染拡大も拍車をかけています。被害者の女性を支援する NGO や市民団体も外出制限措置などを受けて支援を行うことがままならない状況で、被害者の社会復帰に向けた支援をどう行うかが大きな課題となっています。こうした問題に対して政府はどのように対策を進めているのでしょうか。パキスタン政府はアシッドアタックに対する罰則として懲役14年から最大で終身刑を科すなどとしています。こうした罰則によって犯罪のケースは減少傾向にあるとされていますが、地方では近親者による犯罪も多いため、警察に報告しないケースも多くあり、事件として表面化しないことがよくあるということです。被害者の女性たちが一日も早く社会復帰できるよう、パキスタン政府は NGO などと連携して社会全体で支えていく仕組み作りが今強く求められています。イスラマバード支局山加支局長でした。